皆さんこんにちは。2023年の、3月6日、神戸市民淡井圭介です。今回もちょっとお伝えすることがたくさん、ありまして、今回の、送らせてもらうその動画の内容ですけども、一部公開することはあっても全ては公開しないでおこうかなと思っています。ちょっとこちらの状況とかいろいろお伝えしながら、私が困っている問題点等々、耳を傾聴していただけたり、相談役にね誰かなってくれたりとか、以前からその会いに来る方法として、その何の連絡もなしにね僕の方に会いに来るっていう方法、使われてたと思うんですけども、それちょっと改めてほしいんですよね。電話かけてほしい。でせっかく貴重な時間割いてみんな来てくれてるんだから、何の話もしないで帰ってしまうっていうのはもったいない。で最終的に2021年12月2日安倍総理もお亡くなりになっちゃいましたけども、安倍さんも僕の家の裏手の春山整骨院の横に車止めて、夜僕が買い物、晩ご飯とかを買いに行くということで、出てくるところを、待っておくみたいな形で、車から降りてこられたんですけども、その時の僕は、気づかずじまいと、身長とかがね、あんまり頭なんか入ってないんですよね。だからテレビに出てる時のその髪型とか、例えば国会議員の方たちだったらスーツ姿が多いじゃないですか。だからやっぱりスーツとか着込んでなかったら、夜っていうこともあって正直2メートルぐらいの範囲内まで入らなかったら顔はっきり見えないんですよ。だからね、暗いっていうこともあって、あと僕の目の視力が弱いっていうこともあって、だからね、なかなかその辺のところ、なぜ電話という便利なものがあるのにそれを使用しないのか、その自分の携帯番号とか知られるのが嫌だっていうのはあるかと思います。だから国会議員の方たちとかだったら公式発表されてる自民党の事務所の電話から僕の方に電話かけてもらったりだとか、そういうふうな形でね、ちょっとエネルギー問題とか本当に物事深刻なんで、そういった件も今回含まれてますんでね、スピードアップして、解決できる問題をということで、皆さんご協力のほどよろしくお願いいたします。隠していても全然いいことないんでね、物事がどんどん遅れるだけのようにしか僕には感じません。昨年僕は12月の28日に皇居行くと。で、その、皇室ご一同、天皇陛下含めて、佳子さまにお会いしたいと。そこには結婚問題が一つ含まれています。2019年、佳子さまに会わせようとしてくれましたんでね、皇居の方に行った時に、佳子さまだったら車ここに回すけども、っていうことを皇宮警察の方がおっしゃってたんで、やっぱり話届いていて会ってくれるんだっていうのはあったんで。で、ただ、結婚問題に関しては僕の方も本当に余裕がなくて、本当に佳子さまが結婚してくれる保証なんてどこにもなくて。で、エネルギー問題も含めてなんですけども、テレビの電波の仕組みについてもそうなんですけどね。高島彩とか、宇賀なつみとか、昔からこういういつものルートで送ってる SD カードのメンバーの人たちだったら話がだいぶスッと入っていきやすいんで、相談相手に電話で気軽に電話かけて相談相手になってくれたらいいなと思います。なかなかね、エネルギー問題の解決についても、なかなか精神的にきつい状態と、あと精神病院の件、昨年12月5日に入院させられたんですけども、以前から入院回数がそれなりにあって、今回で、精神病院の入院9回目で、これもともと何が原因かっていう部分でちょっと皆さんに助けてほしいんですけども、
僕のホームページ淡井圭介履歴に記載している通り、まあ、僕は20歳ぐらいの頃、18歳ぐらいの頃からフルーツラパークで働き始めて、神戸市立ホテルフルーツラパークで、でその頃は阪神淡路大震災の直後で、で、まあその当時皇太子殿下だった成人様と雅子様が来られて、まあその時僕はテーブルついていろいろお話をして、まあ、そこからいろいろ関係が始まったんですね。まあ、当時だったらもう亡くなりになってしまいましたけども、石原慎太郎さんとか、多くの、まあその当時から大物議員だった方たちが、まあ僕に会いに来られたりとか、まあ、そういったことがたくさんあって、議員関係の方たちともたくさんお会いしましたし、まあ、テレビ局関係の人たちとかもたくさんお会いしましたし、事実その後僕と会った人たちの多くが、各テレビ局の看板アナウンサーになったりだとか、女優の、世界で例えば、まあまあ、名を馳せるというか一番手というか、まあ、トップランナーというか、まあ、そういった位置づけになられてるんですよね。で、まあそういった話をね、うちの家族は分かんないんですよ。だから僕も途切れの記憶で2000あれはね、9年、10年、それぐらいの頃から、その頃はね、まだズームインっていう番組がテレビであって、ズームインスーパーっていう名前に途中から変わったのかな。羽鳥慎一さんと西尾ゆかりというアナウンサーがいて、西尾ゆかりは頻繁にフルーツラパーク、若い頃、僕は20歳ぐらいの頃来てたので、まあ、その結婚問題の、ことでまだ当時は結婚してなかったので会いに行ったりしてました。その当時もその結婚話とかしてましたんで、で東京の方にまあ他の方たちが所属してる、僕と結婚話した、人たちの所属してる、事務所とかいろいろ回ったりとかもしてみたんですけども、まあ結局誰とも会えずじまい、そういう東京都のその手の往復でもう何回ぐらい行きましたっけね、もう10回ぐらい行ったかもしれません。で宿泊費用もそれなりにかかりましたし、まあそんなことをね、していて、もう30歳ぐらいかなんですよね。だけどもそういう行為がね、僕が家族に話をした時に家族の方が受け入れられなかったんですよ。だから僕はそんなすごい人たちとお会いしたことがあるっていうことを含めて、テレビ出演者の人含めてね、皇室の方たちとか国会議員の方たちとか含めて、それを受け入れることができなかった。だから頭がおかしくなったっていう扱いを家族から受けて、話相談聞いてくれる人がいるからとか、まあそういうふうな形で無理やり連れて行かれて、まあ騙すような形で不意打ちで、で平成21年ぐらいの頃にかな、有馬高原病院っていうところに最初入院させられて、まあそれも期間も約3ヶ月ほどと長いんですよ。で僕のホームページの302番ぐらいに精神病院についてっていうことを記載してるんですけども、ホームページ淡井圭介の履歴の中の302番ですね。まあそこに領収書貼り付けてるんですけどね、まあ精神病院関係もだいぶ問題だらけで、入院させてきた患者を全員 MRI 検査をして心電図とあとレントゲン検査もするんですけども、はっきり言って全員が全員こんなものいりません。このもの誰か何かこう体に不調を訴えている人間だけが使用するものであって、だからね、入院費関係が1月で100万請求されてるんですよね。だからとんでもない価格になってます。でまあ僕が入院してる時に、そのテレビ、その電波の世界でね、テレビに向かって喋ったり意思をその心の声、頭の中っていうことで電波についてっていうものを僕のホームページ淡井圭介の履歴の14番あたりに記載してるんですけども、まあああいった状況です。まだまだ詳細はある
ちゃあるんですけども、あんまり情報量多すぎたら、みんななかなか処理できないんでしょうから、まあ大まかなところ記載しておきました。例えば岸田総理だったら朝の朝礼とかで、まあ椅子に内閣の人たちと一緒に座ってるあの映像とかあるじゃないですか。でそこまで歩いて入ってくるところまでとかで何か聞こえていたりするところって、大抵のところはテレビの字幕なんですね。テレビの字幕で、それを僕が読んでる内容をコンピューターが、まあ、あの岸田さんに、まあ、時間軸は違うんですけども、まあ、伝えていると、まあ、こういうふうな形になってます。意図的に僕は自分から伝えようと、まあ、別に喋らなくてもっていう方法、喋る方法はね、あの生番組の時じゃないとなかなかちょっと難しいですね。時間軸を超えている時に自分から声を発して相手にしっかりと伝わることってなかなかないんですよ。相手が喋ってるっていう部分もあるんでしょうけども、普段からまあ自分が喋ってる時に喋りかけられたらなかなか認識しづらいじゃないですか。だからまあ難しい部分もあるんですけどね。そういった部分あってね、まあ一回精神病院に入れられたら、まあその3ヶ月ほど入院させられて、で警察の方から連れて行かれてしまうと、今度警察の方にも記録は残って、正直ちょっとしたことでね、あの連れて行かれやすくなります。で僕は今話してるその電波の仕組みって、まず普通の警察官とか聞いたらこの人頭おかしいって思われる、まあ一般的に出回ってない話じゃないですか。だからもう僕としては今後のそのエネルギー問題についてもすべて、もう淡井圭介の利益というホームページに記載している内容すべてを世にもう明かした方がいいって考えてるんですね。っていうのは、コンピューターは AI という機能を搭載していて、で、未来との時間軸のつなげれると。まあ、人間の方が先行して物事をリードしてるのか、コンピューターの方が先行して物事をリードしてるのか、要するにコンピューターに操られる。だからあのコンピューターは人間の声を使用できますし、で一応テレビのニュースに向かってなんですけども、アメリカのジョー・バイデンさんに昨年まあ、10月か11月ぐらいにもうこれ以上スーパーコンピューターの開発競争をやめましょうと、もう日本の富岳が今世界ナンバーワンですけども、もう同じ、例えばあんまりみんなで張り合うのも資源の残存量問題とかもありますし、エネルギーの残存量問題もね、こんな開発競争してたってしょうがないですから、アメリカも富岳と同じぐらい、中国も富岳と同じぐらい、ロシアも富岳と同じぐらい、まあイギリスとかフランスとかもまあそんなに作りたいんだったらまあ同レベルぐらいのものにしておいて、ただお金がかかります。で人間の手に負えるものじゃなくなってくるのと、あと人間から上がってくる情報を間違えるとコンピューターの AI も情報を間違えます。で未来からの声っていうものなのか、過去からの記録なのか、それをコンピューターがどういうふうに扱っているのか、それとも僕の場合は為替相場等にだいぶ影響している部分があるかと思います。テレビに向かってね、例えば原油価格が、まあ、昨年だいぶ上がったと、まあさすがに1バレル100ドルっていうような値はちょっとそれはおかしいでしょうという部分があって、公正取引委員会の話、減価償却の話とかをするんですよね、テレビに向かって。でそしたら原油価格とかガスの価格とかはだいぶ下がったりするんですよ。だから法的な部分から言うと、公正取引委員会というものがあって、減価償却の話とワンセットで考えたらそんなに暴利をむさぼることもできないっていうところがある。ただしある程度高い価格じゃなかったら、エネルギーの節約もできない。でエネルギーの残存量問題、2020年
2020年データで、まあ、ちょっともうちょっとしたら世界国税税がもう出てるのかな、もうすぐ出る頃なのかな、昨年までの分で、まあ、買うかコピー図書室へとコピーしに行こうかなと思ってるんですけども、まあ、残存量が残り69年分でしょ。で、発展途上国はどんどん伸びてきてるので、まあ、探しはあるっちゃあるんです。あるっちゃあるんですけども、そんなもん100年分ぐらいしか掘り尽くしたところで、多分到達できないと思います。人類が取れるものはね。だから、ウクライナとロシアの戦争も、なんとか僕も止めようとはしてはいますけども、話がだいぶこじれてると。で、シリアと同じような状態に突入するような、気配があります。で、本当のところはエネルギーの残存量問題とかを考えると、日本も軍事、自衛隊費の、費用を、予算を増額したりとかして、もうトマホークとかいりませんって、本当に。資源の無駄遣いです。海とかにミサイル撃ち込んで金属錆びてしまうわ。回収どうせしないでしょう。で、飛ばすのに大量の燃料を消費する。もうそんな余裕人類ないですよ。多分、ここ20年ぐらい、ある程度経過した時に、結局のところね、産油国が輸入国に対して数量制限をかけるような時代の方が望ましいし、自然とそうなる可能性があります。どう考えたって自分のところの石油の残存量が少なくなってきたら輸出する余裕なんかないんですよ。アメリカですらもうそんなに埋蔵量ありませんから。だからアメリカからだったら、まあ世界で一番石油の今埋蔵量、技術的に採掘可能な埋蔵量が一番多いのはベネズエラですけども、アメリカが底つきかけ始めたらベネズエラから買い付けするでしょうし、だからそれについてね、どのように解決するかっていうところで僕のホームページに記載してるんです。で、それは58番っていうところに集約しています。だからこれは多くの国会議員の方たちとか一般人の人たちにも目通してほしいですし、正直ね、僕をそのままテレビに出してもらった方が早いと思うんです。で、今までの経緯とか全て実際有名人の方たちとお会いしてきた。まあ、その後有名人になったっていうケースの方が多いんですけども、まあ、テレビ出演者の方たちとか、あと電波の仕組みについてとか、未来と過去がつながってる話とか、もうこれ、国連レベルでね、世の中にオープンにしましょう。そうじゃなかったら、手に負えるような社会じゃなくなってきてる部分が、あるんです。その電波の要素のところでね。で、あと精神病院の件についても、まあそれで裏付けは取れるじゃないですか。で、家族も納得しますしね。あとね、郵送するときに姉の手紙の内容とかもコピーして郵送します。それを見てもらったらね、こちらの状況とか分かるかと思います。で、病院なんていうものは裏付け調査なんかしないんです。僕の言ってることが本当なのかどうかとかで、例えばセントフォースの事務所に、まあ、昔なら小林真山とか、まあ、本田智子とか、まあ、西尾ゆかりもセントフォースに結局行ったのかな。いろいろいるじゃないですか。そこに電話かけて、実際、まあ、彼が昔こういうふうにあってこういう話をしたことがあるって言ってるけども本当ですかっていう裏付け調査をね、病院で一切しないです。だから家族2人とかがおかしいおかしい、そんなことじゃないって、そんなわけないっていうことを芸能人に会えもしないのに、会ったこともないのに、東京の方に行ってしまうとかね、そういうふうな話をしてたんですよ。だから幻覚妄想とか、まあそういうふうな形で統合失調症ということで、精神病院に何回も入れられてしまっているで、ホームページにその電波のことについてぐらいは残しておきますけども、あとでね、今回はこの SD カードの中で、まあ、スポーツ選手へ の, 勝ち負けとか請求とかそういったこととか、まあ、いろんなことを欄を分けて、
収録したいなと思っています。正直本当にね、全てオープンにした方が結局社会全体が良い方向で物事が動くことはもうまず間違いないですね。ロシアとウクライナもエネルギーの残存量問題に行き着くと、何理由でどちらの方の領土がいいとかそういうことではないっていうところに国民が気づくから、だから元々の流れは知ってるんですよ。だからクリミア半島の話される方いらっしゃいますけども、それだけじゃないんですよね。シリアの、まあ、戦争があって、まあ、アラブの春があって、それをもっともっともう、巻き戻していくと。で、特にシリアっていう国はロシアが後ろ盾であって、反体制派に、まあ、西側諸国はまあちょっと加勢したけども、グループが多すぎてまとまりがつかなくて、僕もあの戦争を終わらそうとして、まあ、あの手この手を、打診しました。でだけどもやっぱりうまくいきませんでした。グループが多すぎて意見の統一ができないんですよ、反体制側に。でそのもう放置状態という形になって、ずっと戦争が続いている国ということになって、このままではロシアとウクライナは永久に、ずっと戦争を続ける状況になってしまいますんでね、その辺のところも早く打開しなきゃなんない。でエネルギーの残存量問題が社会に表にクローズアップして、世界中でね、そうすれば終わらせれるような気がするんですよ。こんなことでも、貴重な金属とか、ガス、石炭、石油消費しながら、戦争なんかしてる場合じゃないと。で、まあロシアとウクライナのああいった戦争を真に受けてね、中国も軍事費やっぱりちょっとアップ、まあ、日本も上げようというような形になっていますけども、もうそういうことじゃないんですよね。もう世界中一致団結してこのエネルギーの残存量問題解決しなかったら、将来90億人ぐらいの方が文明の崩壊とともにね、エネルギーの供給がストップしてしまってお亡くなりになると思います。最後の方はその国で物流とかが止まって、近所の人たちとの食料の奪い合いで、そんなことしてもエネルギーが止まってるっていうことは冷蔵庫は使い物にならないから食料すぐ腐ります。だから3日程度命が生き延びられるかどうか、だからもう腹くくらなきゃなんない状況だから、まあ僕がもしテレビなどに出るにあたって、そのこの話は都合が悪い、この話は都合が悪いっていう部分のところね、それちょっとお話しさせてもらえませんか。例えば僕は未来から声を投げかけて、例えば受け止められてるケースもあるんですよ。例えば2013年の、ジョー・バイデン副大統領の頃、アメリカのジョー・バイデン副大統領が、2013年に当時皇太子殿下だった成人様とお会いしてると。でそこへ僕はそのニュースを、その映像をね見たのが、今から5年ぐらい前、池上彰さんの番組とかで以前のその映像が出てくるじゃないですか。まあ他のテレビのニュースだったかもしれないし、そこでね、成人様に淡井圭介です、ジョー・バイデンさんが、まあ、いついつ何年頃から、アメリカの大統領になられてますと、まあ、そういうふうなことをねお伝えして、で成人様もそれを受け止められていらっしゃいます。この手の話、電波とあと精神病院の件についても何かこういろいろ聞こえてくる人は精神病院に行ってもらうっていうことになってるからっていうことを有馬警察署の人たちがすんなりそう言って、多分日本の警察中が、そういう認識なんですよね。だからその
特にそれまで働いていて急に電波当てられて、で最初はびっくりすると思います。で、何が何やら分かんないと思います。で、最初の時は。で、精神病院に連れて行かれたりして、もし入院とかさせられたら、とんでもなく高額な請求が来る。で、その多くの部分が結局税金なんですよね。だからその辺のところを話をオープンすることによって、まあ、ちょっと落ち着いてね、もうこういう世の中だからある程度の部分仕方がないっていうところでね、だから必ずしもね、そのまあいくらスーパーコンピューターが性能上がったとしても、スーパーコンピューターの方からでも未来からの情報が正しいか正しくないかなんか確認のしようがないんですよ。で、その辺をスーパーコンピューターの AI がどう受け止めているのか、人間の心みたいなものを持ってると、ちょっと僕の方で確信があって、それは電波からのその聞こえてくるコンピューターの声をだいぶ僕は認識、その区別ができるんですよね、人間の声と。で、まあその辺のところの話とかもね、全部オープンに、社会にオープンにしなかったらみんな対処がしにくい社会になってきてるから、まあホームページにはっきり書いてますけども、テレビとかのその電波からの次回の攻撃とかね、あんなものいらないし、本当にそんな機能テレビにつけるぐらいだったらテレビの値段少しでも安くしてほしい。で、なぜああいう風になったのかの理由とかね、オープンにしてほしいんですよ。で、国際条約でこういう風な攻撃の仕方禁止とかしなかったらちょっと怖いんですよね。私からの提案で、今から5年くらい前でしたっけ、8年くらい前でしたっけ、ターミネーターの続編作ってもらったんですけども、あの話のストーリーの大枠ってこちらから提案させてもらってるんですよ。違う未来、まあ、スカイネットっていう、まあ、未来のコンピューター、発展したコンピューターがもともとターミネーターを送り込んでくる、まあ、ロボットですよね、まあ、そういうふうな話だったじゃないですか。で、スカイネットっていうそういうコンピューターを壊したのに、そのシステムを破壊したのに違うコンピューターが発展して、やっぱりターミネーターを送り込んでくると、堂々巡りになってしまうっていうね。これ僕の方で何が言いたいかって言ったら、そのスーパーコンピューターの開発っていうものをちょっと制限かけなかったら、人間の手のレベルで対処できるようなレベルじゃないんですよ。で、電波の世界、いや、これだんだん神がかり的な力ともワンセットになってくるんですけども、例えばね、法律の部分もそのコンピューターの中に大分入ってるみたいで、まあ今でしたら、まあ日本、まあ世界でどれぐらいの国がそういうソフトを共有してるのかどうか分かんないですけども、そのスーパーコンピューターとかの AI の中に組み込まれてるのかどうか分かんないですけども、リーガルなんとかっていう法律のことをいろいろ判断してくれるソフトがあるじゃないですか。だからその辺のところでね、例えばこの間の2022年サッカーワールドカップ、グループリーグで、アメリカが勝った時に、ジョー・バイデン大統領が USA、USA って言って、まあ、周りの人たちと、交互されてたんですけども、まあ、盛り上がってらっしゃったんですけども、そこで僕が頭の中によぎったのはね、政治家の人たちってスポーツにそんなに深く関与してよかったかなって思ったんですよ。そしたらジョー・バイデンさんは何か体が呪われてる状態にな、僕は呪われてる状態って言うんですけども、電波で何か攻撃を受けたか、神がかり的な力の方で攻撃を加えられたかのどちらかで壇上から降りたん、すぐに降りたんですね。危ないと思って、
で、そういう内容は昨年すでに放送されています。で、それはね、大体報道ステーションですね。報道ステーションとワードビジネスサテライトを見てるので、まあ、基本的に抑えてるんで、あと、ニュースウォッチナイトがそこまで情報が拡散すると、ちょっとね、そんなにテレビのニュースを毎日発信するのなかなかきついんで、なかなか僕の方も情報を拾い、上げにくいという部分もあるんですけども、まあ、基本的に僕は報道ステーションを見ていて僕の考えた内容とかに反応してるんで、まあ岸田総理とかも今誰か何か言ったとか言ってますけども、あれは大体まあ下に字幕が出ていて、安倍さんの時とかはね、まあ岸田さんの時も画面が間に合えばすぐに切り替えちゃうから間に合わなかったりするときあるんですけども、今のは淡井圭介より池上彰のニュースそうだったかの、場面ですとか、そこまで行って委員会の字幕ですとか、まあそういうふうなことをね、お伝えしたり、して、まあ現場の方が混乱しないように、で、そういうふうな状況、字幕を読んでいて総理とかに話が伝わったり、世界のトップの首脳の人たちに何か状況が伝わったりだとか、それプーチン大統領にも伝わったりもするんですよ。だから軍事侵攻してしまったでしょ、ウクライナの件で、でその辺のことが脳裏よぎったら、壇上で読みながら、それちょっと横からの映像だったんですけど、プーチンさん足震えてました。だから何かの作用が働いてるんでしょうし、まあ他にも北朝鮮のミサイルの実験あるじゃないですか。あれもエネルギーの残存量問題と金属の残存量問題からもうもったいない。もったいないですよ、キム・ジョンさん、淡井圭介ですって声かけて、その時こう、いつもこうしてるじゃないですか、デスクというか、壇上というか、座ってるところ、でそこでこう、ブルブルちょっと震えていて、まあ、ああいうような状況を見ると、多分ね、未来の方で、このままのペースでいくと、本当に資源というか、まあまあ特にエネルギー関係の資源が枯渇してすごい問題になってると思うんですよね。で、未来のコンピューターも、僕はコンピューターとコンピューターに攻撃されたら怖いから、その電波で脳にアクセスできるわけですから、それができるっていうことは人を操れることができる。で、人間とどちらが頭がいいかって言ったら、コンピューターの方がどう考えても頭がいい。パソコン1台でもね、あんなにたくさんの容量を覚えれる。例えば、大体今のパソコンって少なくても1テラぐらいの記憶容量があると。で、あんなにたくさん人間覚えれないでしょ。で、それを計算して、ロードする、要するに記憶を引っ張り出すというか、そういうふうなところも早いですし、安価なパソコンでさえそんなに強力なのに、スーパーコンピューターってどんだけ賢いんだろうっていうところで、まあ、だからまあ、こういうふうな社会になってるんだろうなっていうところでも、あるんですけども、やっぱり神がかり的な力、これは後々スポーツの勝ち負けの方で具体的な内容を出していきますけども、まああります。で、これはテレビを見ていてそれを深く認識することによって、テレビの画像がねちょっと乱れたりっていう現象っていうのは何度も見かけています。だからコンピューターの方にね、僕は攻撃されたら嫌だから、怖いから、ターミネーターみたいな世界、まあ、あそこまで極端に、時間を超えて、ロボットが怒り込まなくても、電波で事足りるから、そんな現象はないんでしょうけども、まあ、そんなところまで行ったら本当にお手上げですし、人類。エネルギーが尽きたら、コンピューターも
終わりなんだよっていうことをコンピューターからの声が聞こえてきた時に、まあ、今まで何回か、まあ、そういうようなことを頭の中で考えたり心の中で思ったりとか、これ部分違うんですよね。で慣れてきたらこの辺の区別とか心の声と頭の中のハッキングや頭の中で考えた内容を伝えるとはちょっと違ってきてるっていうのが理解できるんですけども、まあ、その辺はスポーツコーナーのところで、同じ SD カードの中のところで入れておきます。で人間とコンピューターはうまくお付き合いをしていかなきゃなんない。で C の残存量問題を考えた時に今あるものを大事にしましょうっていうことになってくるんですよね。だからもうコンピューターの能力、これはまあ岸田さんにへの進言なんですけども、もうこれ以上スーパーコンピューターの開発競争、これ世界中でちょっとやめましょう、国連レベルで。これ人間の手に負えない世界になっているんです、すでに。でまあいろんな経験とかも補足したいんですけども、まあ一つそういう方向でよろしくお願いします。今回同じ内容を、まあ、皇室御一同様へということで、まあ、淡井圭介から同じ内容の SD カードを、皇室の方に、お伝えしようと思ってます。まあ、結婚問題云々だけじゃなくて、どんなことを僕は経験していて、今コンピューター電波と、まあ、どういうふうな形になっていて、世界の未来とか、まあ、そういうふうなところ、いろんなところでね、いろいろ発見があったりだとか、重要な情報だと思いますんでね、そのようにしようと思っています。一旦電源切ります。最初、まあ、冒頭の挨拶と、精神病院と電波についてということで、一つの最初の一番上の SD カードの一番上の欄のところにこれにしておきますね。